だから5世紀後半の副葬品を持っている所有していた得た船山古墳の最初の主は和世の元に仕えたこの中国側に軍軍将軍もしくは軍の長官に助せられた23人の一人であるはずなんです。はい、まず一人目解き明かしました。副葬品の年代分析から言ったら中国のこの記事でしょ、和世に仕えた、しかも中国側から宋の国からこういう称号をもらった、こういう位をもらった23人のうちの一人であるはずなんです。でこれが石人山のもちろん石人ですね。これはこちらの出土した炭鉱ですね。もう形同じでしょう。これが一人目です。得た船山古墳の主の一人目です。5世紀後半の副葬品を持っていらっしゃる方です。次参りましょう。今度は6世紀初頭で、6世紀初頭にありまして479年挙げましたけど、6世紀初頭に引っかかるのはこの方です。502年、武和王武です。和王武です。当然豊臣の記録である日本書紀の天皇には当たりません。これも独立して和王武です。和国王武です。でこれが私も今着ておりますシャツの裏側にあるムリテさんでしょ。これが多分ムリテさんのはずなんです。さあその6世紀前半、岩戸山古墳岩井陵出しました、出しました。でこの岩戸山古墳に別句があります。これが不時一部に残されておりましてね、東北の角にあたりて一つの別句あり、名付けて画頭という、画頭という。不時によればここの区画のことを画頭というんだそうです。古田さんの本を読んだ人は聞いたことありますよね。で、これは古田説取りましょう。この和の豪と呼ばれた王様は、すでに中国の南朝に倣って我が国でも律令制を敷いていたらしい。律令制、つまり法律をちゃんと体系として持っていたらしい。これ古田説です。でこの別句に並べられているこれが武人じゃありません。どうも人民です。裁判を受けている人民を模したらしいというのが古田説です。この点だけは賛成します。これは裁判の場所を再現した部分です。つまり岩井はちゃんと律令制を有していて、自分の都で裁判を開いていた和国王であるということです。当然お父さんの部も律令制を有しており、やっぱり裁判開いていたでしょうね。もうそういうことは想像できますよね。これ覚えておいてください。和の豪は律令制を有しており、しかも自分の都で裁判をちゃんと行っていた、まあ、どの程度公正だったかどうか分かりませんが、これも和国史上初めてのことですよね。律令制はだから奈良時代からじゃないんですよ。もう祝い、和を武、和の豪はすでに律令制を有していたらしい。もう大変な見解でしょ。さあそうした時に無理でさ、ここから出ました鉄拳の象眼名ですね。もちろんこれじゃ読めませんので、はい、これも和み町の読み方取りました。私の背中にも乗っかっております。雨の下知らしめし、ここだけ変えました。若たけるじゃなくて私は我がたけるって言いました。大王の世天宗に奉仕せし人、名は無理て、8月中大鉄布を持ち四尺の帝都を表す、八中旅練り九十旅打つ三寸上皇の、私は離刀と呼んでおります。鋭い刀ですね。この刀を服する者は長寿にして子孫揚々、
恩を売るなり、その優るところを失わず刀を作る者なは板は処するのは長安なり。中国人でしょうかね、南朝の人でしょうかね。作られた場所は見沼のコートの工房です。でその同じ工房で作られたかもしれないのが、これが埼玉県の稲荷山鉄剣名です。でこれ私ね、レプリカがね両方並んでるのね、千葉県の博物館で見たんですよ。相当ショック受けましてね、これひょっとして同じ人が作ったんじゃないかいなと。で皆さんもご存知の通り、稲荷山鉄剣に我が武る大王っていうのしっかり書いてあったんで、こちらの得た船山鉄剣の象眼名も賛辞かけていたところ、当てはめそれに当てはめて我が武る大王って呼んだのご存知ですよね。で私はこれ同じ都で作られたんじゃないかと思っています。であちらの古墳から出たのは上等寺、すなわち見沼のコートから派遣された地方長官かなんかの人です。上等寺物の部さんでしょう、ひょっとして。だからあれは東北埼玉県にありますけど、都はこちらですよ、久留米の見沼ですよ。で皆さんは常陸の国ふどきに出てくるスーパースター和武天皇ってご存知ですか。まさしく和の武王と書いて略して和武天皇だから、あれ和の武王の五代目である最盛期の領土を誇った和王武が常陸の国まで巡守した時、巡遊した時の話です。だから領土は最大限常陸の国までですよ。そんな王様ですよ。その首都圏にここ近いんです、江田船山は。だから埼玉県の側は上等寺、こちらの人は天宗に奉仕せし人で、この天宗の解釈というのが私も通説と異なるんですが、この天宗の宗の字わかります？法律の世界のことを我が国の今の言葉でも法曹と言います。この字使ってその法曹にを司った人ですから、無理手さんはひょっとしたらあの岩手山古墳に見られたように裁判長です。和の豪の宮廷であのベックに見られた裁判を司る裁判長らしいです。これ私がこの国で初めて、しかも皆さんを前にして初めて申し上げました。天宗に奉仕せし人ってそういう意味だと思います。で年代は6世紀前半ですから、和王武の朝廷において裁判長を務めた方なんでしょ。2番目です。もう一回ご覧ください、この方です。はい、無理手さん。だから大事なのはあの漢字で書いてある和賀武る大王。なぜ私がこういう読み方をしたかというとですね、ここですね、和を武、これ上を音読みして下を訓読みしますと和が武る。でこれが先ほど言いました常陸の国不動記に出てくる和武天皇、その御に久留米市浅妻の宮殿でということで、ここで戻りましょう。とりあえず無理手さんは和を武に使いました。和が武る大王です。和を武です。それに使えた方であることは年代から言って中国の歴史と合わせても間違いない。多分これはこの後通史の先生が、通説がある先生がやっても、誰がやっても同じ結果になろうと思います。向こうの記録は正しくて、こちらの方で考古学の先生が6世紀前半、それが無理手さん、鉄塔の主であるならば、これはもう年代指定から動きません。和を武に使えております。でその和を武について、これは皆さんが多分ご存じない、これは和歌が解き明かす古代史というのをやっております。私のもう残りの生涯をかけた最大のテーマなんですがね、古今和歌集マナジョにこんなのがあるんですよ。古の天使、私はこれをね和武を指していると思ってるんです。
両親美形ごとに自身の園庭に永遠に預かる者に御事のりして和歌を立てまつらしむ。これが万葉集の原型なんです。だから万葉集の一番大元を作らせたのは、私は和の豪の和部だと思ってるわけなんです。これは私の方の専門ですので 90% の自信を持っています。だからこの火の国見沼のコートで最初の万葉集は編纂されている可能性が高い、そう思っております。古今和歌集マナジョに書いてあります。古今和歌集マナジョは万葉集の入歴史始めのことを書いてある、説明してあるんです。そんな帝さんなんです。で、これが嬉しいことに、この記録だけは日本書紀にあるんですよ。建造天皇記2年486年。ね、完全に中国の歴史書の和を部のとこでしょ。春3月の上司に公園に見行きして、曲水の縁貴子示す。この時に年頃に公家大夫、御身、村治、国蔵、友蔵を集えて、豊の明かり下も、まあ、豊の明かりって宴でしょうね、下も、軍神、前月になってませますがね、しきりに万歳を唱う。万歳ですから、やっぱり日本最高級の天使だって意味でしょ。天使でしょ。これは中国においては、皇帝だけを称えるのが万歳なんですから。進化はちょっと降りて千歳です。もっと下が低くなると百歳ですから。今の我々はみんな天使並みになっちゃうから何でもかんでも万歳って言っちゃいます。中国の昔は本当はもう日本でも天皇陛下だけですよ、万歳は。これが祝いの決まりですからね。じゃあこの古今和歌集のマナジョと、それから日本書紀の建造天皇記、そしてこれが万葉集の始まりとした時にですよ、遺跡が出てるんですね。また見沼のコートです。久留米市浅妻の宮殿、通説の考古学側はこれを国画跡としましたけど、そこで曲水の縁跡が出ております。ところがね、通説側の考古学会、これをすぐに埋め戻して、その上駐車場にしてしまいました。これが日本の考古学会、歴史学会の常です。ほら、もう火の国のことも、見沼のコートも、豊の国も、日本の古代史、何も知らん人たちですから。もう何でもかんでも地方から出てきたら、軍が国が、おしまい。都です。その都で天使が本当に曲水の縁おやりになったんです。でこの無理手さんが宮廷に仕えた和を部の宮廷に仕えた先ほどの古墳に見られるような裁判長、つまり文人であったとしたら、多分この浅妻の曲水縁の縁に参加して、私はですよ、夢物語ですが、ひょっとして無理手さんの歌が万葉集に残ってないかいなって本気で探してるたった一人の日本人です。探そうとしてるんです。どっかに無理手さんらしき人の歌ないかいなって、4500詩いつもこうページめくって探しようんですね。バカなことしてるでしょ。でも夢あるでしょ。はい、結論です。で3番目でしたらよく分かりません。でも間違いないのは2番目、無理手さんはその時の和王部の自信の一人として参加したかもしれない。これが私が突き止めた得た船山古墳の主2人のところまでは明らかにできました。一番最後6世紀後半は残念ながらもう該当する記録が今のところ見つかりません。以上でございます。